few days later, another eyewitness came forward, an English-speaking lawyer, who said she had seen the actual site where the UFO was alleged to have crashed. I live about 20 minutes from the center of Varginha, right on the edge of the hills and forests which circles the town. It was about 2 a.m., and I was asleep when I heard a huge explosion coming from outside. It sounded like a bomb had gone off, a huge explosion. When I looked out the window, I could see this huge mass of fire and smoke coming from the hillside about 1 kilometer from my house. I really had no idea what had happened, but obviously it was that. So I called the fire department immediately in Varginha, but there was no answer, which I thought was strange. But within a few minutes, I could hear their siren, so I guess someone had already let them know. Just a few minutes later, I could see, like, 3 army trucks speeding up in the dirt track, which leads to where the explosions were, and then a helicopter. I remember thinking, why were the army there, and how did they get to this thing so fast? It only happened less than 5 or 6 minutes ago. I kept watching as both the fire department and the army units went right to where the explosion was, but it was way too far for me to see any detail. I started to think that maybe a military plane or a helicopter crashed, and that was the explosion I heard. But I still had no idea what had happened. I remember that the police and the fire department sealed off the whole area. It was only later in the day when I heard the news about these alien things, these creatures in town, and I realized that that might have well been, probably was, the crash site. That's when it all started making sense. I mean, I couldn't see much, just fire and smoke and stuff, but something crashed out there. I can 100% confirm that.1996年の1月20日、午前2時ごろ、ブラジルのバルジュニアという町の近くに UFO が墜落しました。私はその墜落事件というのは本当にあったものと判断しています。で、その時の報告書を見るとですね、合計8人のエイリアンが乗っていたと。で、1人が死に2人が怪我をし、5人が、まあ、無傷で、まあ、生きていたか、あるいはその時に捕られたと考えられているということだそうです。で、この事件の特徴はですね、多くの目撃証人がいてですね、現在100人から200人の人たちが、まあ、現在も生きているということだそうです。まあ、この点がですね、ロズウェル、まあ、UFO 墜落事件と大きく異なる点ということになります。で、今、再びこの動画を見ていただいてますけども、この動画の中にですね、大変奇妙なものが映り込んでいるということです。で、これは何かということなんですね。で、当初私はこれ火の粉かなと思ったんですけども、火の粉のような激しい動き方はしていませんね。で、まあ、こうしたケースの場合は、消去法で考えるわけです。まあ、家の明かりか、もしくは、ヘリコプターによるものか、よるものなのかということですね。で、まあ、よく見てみますと、まあ、その点が移動していることからですね、どうも家の明かりではないと。となると、ヘリコプターかということになりますけども、ヘリコプターという飛行機のね、特有の他の光が見えないということですね。と同時にですね、これと同じような光がですね、フォートワース、まあ、エイリアンによる攻撃事件の中に、まあ、その出てくる光に似ているということです。まあ、その動画はこの後にすぐつなげておきますから、皆さん自身でまた判断していただければ結構ですけども、まあ、そうして比べることによってですね、この光が、まあ、ただ単なる、まあ、ヘリコプターの光ではないというふうに判断できるということになるわけです。まあ、ヘリコプターの可能性はないとは言えませんけどもね。まあ、その後はですね、皆さん自身の判断によるものということになります。まあ、ともかくも、この、まあ、バルジニアのですね、UFO 墜落事件の時にはですね、このような奇妙な光が現れていたということですね。まあ、それは当然のことかもしれませんね。仲間の UFO が墜落したわけですからね。当然他の UFO が、その周辺を飛んでいたとしてもおかしくないわけです。今、ここに見ていただいていますけども、まあ、拡大してみるとわかりますように、円形のような感じがしますね。まあ、光ですから円形でないかもしれませんが、円形のようなものということになります。で、これは何かということになるわけです。まあ、この続く後、すぐにですね、
フォートワースの開港事件、それから昨日作りましたこのバルジニアの、まあ、UFO 墜落事件に関する動画をつなげておきます。バルジニアでは何やら大変なことが起きたようですね。ということで、まあ、あとは皆さんの判断にお任せするしかありませんけども、これ以上検証のしようはありませんからね。続く動画をどうかご覧ください。Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about Fort Worth military base in Texas, USA.It is widely said that UFOs attacked space facilities at Fort Worth in Texas, USA in the evening on May the 11th or 12th, 2011. Why was it attacked? Why was it attacked by UFOs on that evening? Some people claim that the incident is closely connected with a Vimana-shaped UFOfound in Afghanistan shortly before the attack. Here is my report on the very mysterious incident occurred at Fort Worth, Texas, USA in 2011. 2011年の5月11日もしくは12日の日没後、アメリカ軍の中でも最重要基地の一つであるテキサスのフォートワース基地が UFO に攻撃されました。フォートワース基地というのはアメリカ軍の中でも宇宙軍の司令部がある基地としてよく知られています。その攻撃により500人前後の兵士が亡くなったとも言われています。その信憑性はともかくも、この事件は実に不可解な事件です。その夜、フォートワース基地は30分前後謎の開口に包まれます。音もなく、またそれに気づいた人もほとんどいなかったようです。事件前後の写真を比べても、そうした攻撃の痕跡は全く見られません。で、それについての動画を発表した後、そのフォートワース基地から1マイルのところに住む視聴者から連絡が入りました。何でもその人自身も気づかなかったそうです。が、事件は確かにありました。その様子を動画に収めていた人がいたのです。で、その動画をご覧いただいてますが、その事件の直後、アメリカ政府は次のような公式発表をしています。開口現象は、雷に打たれ、基地の変圧器、トランスフォーマーが故障したために起きたものであると。が、この説明をに納得する人はいません。近くに雷雲があったことは事実ですが、動画を見る限り、稲妻は時々光る程度です。それに、雷によるものなら、こうまで繰り返し、開口現象が起こるはずはありません。すぐに停電ということになってしまうはずです。ともあれその事件はありました。アメリカ政府がこうした公式発表をしていることがその証拠です。さらに興味深いことに、プーチン大統領が、当時は首相ですが、その一週間後こんな声明を出しています。この一週間前後にアメリカ軍の基地がエイリアンに攻撃されたようだと。その記録も残っています。で、問題は誰がどうしてということになります。当日の動画の中には確かに数機の UFO が映っていました。またその UFO がフォートワース基地を攻撃したという説の根拠にもなっています。で、私の方で検証してみたところ、その UFO はかつてエリア51で働いていたことのあるチャールズ・ホール氏が目撃した、いわゆるトール・ホワイトと呼ばれるエイリアンが使っているスカウトシップ型 UFO と形が酷似していました。トール・ホワイトはカナダの前国防大臣の議会証言によれば、エリア51でアメリカ軍と一緒に仕事をしているそうです。現在の今も一緒に仕事をしているそうです。となると、ここで大きな矛盾が生じてきます。トール・ホワイトは、一方でアメリカ軍に協力しながら他方でフォートワース基地を攻撃していたということになります。トール・ホワイトがフォートワース基地を攻撃するはずはないということになります。となると、誰が何のためにフォートワース基地を破壊したのか、あるいは攻撃したのか。その理由の一つとして多くの研究家が挙げているのがアフガニスタンで見つかったビマナ型の UFO、つまりエイリアンのクラフトです。そのクラフトを
エイリアンとの約束を破り、アメリカ軍がフォートワークス基地に持ち帰ってしまったというのです。裏付けは取れていませんが、そうした証言がいくつか私のところに届いています。それに、まあ怒ったですね、怒ったエイリアンがフォートワークス基地を攻撃したというのです。ビマーナ型 UFO といえば、ラム族、つまりレプタリアン族のエイリアン、まあですね、エイリアンの乗り物です。日本の縄文土偶を伏せたような形をした乗り物です。あるいは縄文土偶はビマーナ型 UFO そのものであったかもしれません。火炎土器と言われている土器が特にそうです。火炎土器にはその名の通り火炎を思わせる飾りがついています。が、それはともかく、今のところこの説明には、ここにも言いましたように裏付けは取れていませんが、その可能性は十分考えられます。レプタリアンが理由はともかくもフォートワース基地を攻撃していた。つまりその夜、フォートワース基地の上空に現れた UFO は、フォートワース基地を攻撃していたのではなく、そうしたレプタリアンによるフォートワース基地の攻撃を偵察、もしくは攻撃そのものを阻止しようとしていたということになります。この動画の中でそれを、まあ、裏付ける証拠を挙げながらと言いますか、状況証拠になりますが、それを挙げながら皆さんと一緒にそれを考えてみたいと思います。動画の説明をします。これがですね、アメリカ軍の中でも最重要軍事基地の一つであるフォートワース基地です。まあ、ここにですね、宇宙軍の総司令部があることでも知られています。そのフォートワース基地がですね、2011年の5月11日か12日、11日と書いてあるのもありますし、また別の、まあ、記事によればですね、その週に出された新聞によれば、火曜日の夜とありますから、火曜日で調べますと12日ということになります。ともかくもこのような怪光現象が起きました。今丸の中に UFO が映っています。で、これに対して、まあ、アメリカ政府はですね、雷による変圧器の故障、あるいは雷に撃たれたためにで、よりですね、変圧器が故障して、このような怪光現象が起きたと説明しています。まあ、そうした声明を出していること自体がですね、こうした怪光現象が本当にあったということになります。で、この怪光現象が本当に変圧器によるものなのかどうかですけどもね、変圧器によるものであるならば、即その周辺が全て停電ということになるのではないでしょうか。あるいは電気が切れてますから、次の変圧器に、まあ、その、こうした怪光現象が起きるということはあり得ないわけですね。もう電気を止めてしまいますから、今パッと映ったのが、雷の光、いわゆる雷光だと思われます。まあ、そういった中でこういった怪光現象が起きたわけですね。で、これが CG によるものではない。つまり、光を後からつけたものでないということはですね、この光ることによって、その周辺のがですね、明るく照らし出されるということです。で、近くのビルも注意深く見ていただくとわかりますが、その反射光が映るんですね。今、パカパカっとこう、5つか6つ並んでいるところに、怪光が出ましたね。まあ、というように考えていきますと、これは CG でもない。また、カメラリによってですね、変圧器が故障して起きた怪光現象でもないということになります。怪光現象はありましたね。そして、まあ、こうした怪光が、まあ、断続的に、できてみますか、30分近くも続いたと言いますからね。そして、まあ、空には UFO が現れて、この UFO が現れている、ところからですね、UFO による攻撃説が生まれたと思われます。で、この一つの UFO に着目、というか注目してみます。まあ、この UFO ですね。で、飛行機であるならば、いわゆるまあ、ライトがつくはずですよね。赤と青のライトがありますけど、そういったものは見られません。で、これをですね、スカウトシップと言われている UFO と比較してみます。チャールズ・ホールっていう方がですね、エリア51で、まあ、トール・ワイトと一緒に仕事をしていました。で、その時に、スカウトシップを目撃します。で、そのチャールズ・ホール氏の証言に基づいて、まあ、こうしたスカウトシップの絵が描かれました。その、まあ、スカウトシップの形と比べてみますと、まあ、どこかよく似てると言いますか、感じがよく似てるということになります。で、チャールズ・ホール氏の暴露証言と言いますかね、彼は、退役後20年ぐらいしてから、この本を書き上げるわけですけども、その本を要約したのが、この原稿ということになります。かなりの量ですけども、全文翻訳してみました。で、その中に、
まあ、そう、今言いました、スカウトシップが、絵が載っていました。で、これは、大変興味深い資料です。で、そのスカウトシップがですね、大きさは結構大きいんですよね。バスぐらいの大きさがあるっていうことだそうですから、私たちが知っているバスぐらいの大きさだということです。これがその絵なんですね。で、まあ、スカウトシップというふうに呼ばれています。まあ、トールワイトのスカウトシップということになります。このスカウトシップと、先ほど言いましたフォートワースの上空に現れた UFO が、私は形がよく似ているというふうに判断しています。まあ、ということですね。で、まあ、その、チャールズ・ホール氏の証言を捉えて、カナダの前国防大臣のホン・ポール・ヘイデア氏が議会で証言しています。まあ、そういった意味でも信憑性は高いというふうに判断して良いのではないでしょうか。で、これがスカウトシップです。高速以上の高速、まあ、高速以上でね、宇宙を航行することができるそうです。そして左がフォートバースで現れた UFO の、拡大写真です。そして右が、チャールズ・ホーシーの証言に基づいて描かれたスカウシップ、シップの絵です。で、同じような UFO がですね、カリフォルニアの、クレアモントの上空に現れていました。これは Google Earth が偶然捉えた写真の中にあったわけですね。これがクレアモントです。クレアモントの上空、クレアモントをですね、Google Earth で調べて、そしてタイムマシンで過去へ順にめくっていってくだされば、この写真を拾うことができます。これは球体で、それで太陽の光線の方向と比べてですね、両面が光っているということですね。そしてややぼんやりしている。まあ理由はわかりませんけども、なんとなくこうぼんやりした形をしているっていうのが特徴ですね。で、紐があることから風船だという人もいますけども、この紐は途中で切れてますね。それに、この写真そのものが衛星から撮られてますからね。ですから、例えば下を走る自動車は、このぼやけていないんだけども、この UFO はぼやけているというところにも注意してください。つまりですね、衛星から見れば地上のまあ、地上のもですね、この、いわゆるまあ、風船が飛んでいると、いわゆる風船だということであるならばね、飛んでいる高さもエラーの範囲、つまり同じ距離だと見ますと、巨大な風船ということになってしまいますね。つまりこれは風船ではありません。まあ、こうした、写真がですね、偶然、Google Earth の中に映り込んでいたということになります。ですからまあ、家よりも大きいということになりますよね。少なくともね、衛星から撮っているというところに注意してくださいよ。衛星から見ればですね、地上500メートルも、地上0メートルも同じ距離と考えるわけです。エラーの範囲ですね。で、フォン・ポール・ヘイデアさんの証言を聞いていただきます。Former Prime Minister of Defense Force of Canada, Mr. Hon Paul Heller, stated at the Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said, at least two of them are probably working with US government. I believe other speeches that I learned about were long ago, called Tall White. This is a story about it. Thank you.To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said, UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least two of them probably working with the United States government. Other species that I learned about not too long ago was called the tall whites. To become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the golden rule.で、なぜ、フォートバースが攻撃されたかについてですね、いろいろな、説が
語られています。まあ、下はですね、たまたま福島のあの大震災の直後に撮られた海溝現象です。福島の方の海溝と大変色も形もよく似ていますが、これは変電所の故障だというふうに言われています。しかも福島の場合は1回だけですね。で、これがフォートワースですけども、繰り返しになりますけども、この UFO を拡大してみます。これがその写真です。で、この、まあ、理由についてですね。まあ、信憑性と言いますか、裏が取れないというのはやっぱり検証でき、私の立場では検証できませんが、いわゆる、アフガニスタンでですね、ビマーナ型の UFO が見つかるんですね。で、それをですね、まあ、アメリカ軍が、フォートワース基地に持ち帰ってしまったというわけです。それに、まあ、起こったエイリアン側がですね、攻撃を仕掛けたと。一説によると、500人が死んでいるそうです。で、もう一つは福島の海溝現象と比べていただきますと、大変よく似ていると言いますか。で、福島の場合も、まあこれはプラズマが、と言いますか、変圧器が故障してこのように光を出したと言われています。ですからそのタイプの、まあ光であったということですよね。わかりやすく言えば。で、左が、フォートワース上空の UFO、右が先ほど紹介しましたスカウトシップの、まあ、証言に基づく絵ということになります。となると、まあ、ここで矛盾が生じるわけですね。まあ、ホンポール・ヘイディア氏の証言によれば、トール・ワイトはアメリカ軍と一緒に仕事をしている。しかし、その近くのフォートワース基地が、エイリアンたちに攻撃された。となりますと、やっぱりこう、ビマーナ型の UFO を発掘したアメリカ軍をですね、そのビマーナ型UFO を持つ、いわゆるまあ、一方のエイリアン側に攻撃されたというふうに考えてもおかしくないわけですね。で、それに対して、トール・ワイトがですね、スカウトシップのでですね、そして、その、いわゆる攻撃するエイリアンと、別のエイリアンですね、一派と、そして、アメリカ軍の間に割って入ったというふうに考えるというのは、まあ、ごく自然な、流れではないかと私は考えています。繰り返しになりますけども、ここに500人前後が亡くなって、まあ、アメリカにとってはですね、水爆、原爆問題と UFO 問題というのは最高機密の、まあ、なってますか、情報ですからね、そのような、まあ、情報統制がなさ、管制がなされているということですね。で、これがまあ、その記事を訳してみたんですけども、まあ、テクノロジーを使われたくない、エイリアン側ですね、フォートワースを攻撃したということです。で、この動画もまた奇妙な動き方をするんですね。元々の動画はですね、一度削除されてしまうんですね。しかし、まあ、それをダウンロードしてアップした方がまた別にいらっしゃいましてね、現在でもその動画を見ることができます。で、30分も続いたということです。UFO が数機ホバリングしていると。で、結論ということになりますけども、ビマーナ型の UFO をアメリカ軍が発見した。そしてその、この見つかった時にですね、私も記憶にはあるんですけども、国際的な会議がこのアフガニスタンでなされたという話も聞いています。日時場所は、探していましたけども、見つかりませんでした。で、これが、まあ、トールバイトのスカウトシップであるということになります。Unexplained Mysteries website writes about the Virginia UFO incident as follows. In Virginia, Brazil in 1996, it is reported that a number of living aliens were captured following a UFO crash. Local residents claimed that the aliens roamed the street of the town in the early hours of the day of January the 20th,A number of which got rounded up and escorted away safely by the armed forces aided by local firemen. Rumors suggest not all the aliens got captured and some escaped to the nearby jungle. Reports suggest a total sum of 8 aliens, 1 dead, 2 injured, 1 later dead, 5 unhurt and living unknown not captured.A number of separate encounters through the day got reported in the Brazilian press, and there are currently 100 to 200 eyewitnesses still living in Virginia.
Most of the reports claimed sightings of an alien with a large head and very thin body with V-shaped feet, brown skin, and large red eyes.1996年の1月にブラジルのバルジニアに UFO が墜落しました。報告をまとめると合計8人のエイリアンが乗っていたと推定されます。1人が死に、2人が怪我をし、後にさらに1人が死に、5人が無傷で生きているか、現在捕らえられたと考えられています。多くの目撃証人が別々にいて、現在100人から200人の人たちがまだ生きているということだそうです。なお死んだり怪我をしたり、捕らえられたエイリアンは消防隊と軍によりどこかへ連れて行かれ、さらに数日後アメリカの NASA が英語を話す弁護士と共にやってきて、皆連れ去ったということです。さらにブラジルの若い兵士が毒殺されたらしいということも分かっています。この事件については多くのレポートが出されていますので、ここでは簡単に紹介し、この事件を別の角度から眺めてみたいと思います。興味のある方は、バルジニア、UFO 墜落事件で検索をかけてみてください。で、別の角度。つまり、一般にグレーと呼ばれる、頭が異様に大きく、体が細い、身長が90から120センチ前後の小型のエイリアンですが、そのグレーはどうやら大変冷血なエイリアンのようです。冷血という言い方には語弊があるかもしれませんが、言い換えると人間的な感情や心の豊かさに乏しいエイリアンということになります。この事件の中でも若い兵士を毒殺しています。映画、未知との遭遇で表現されているような、どこか子供らしい楽しさと、どこか可愛らしさを持ったエイリアンでないことだけは、どうも事実のようです。根拠はありませんが、バルジニア UFO 墜落事件を調べているうちに、私はそういう印象を持つようになりました。広志林、浜松シティ、ジャパン。それでは皆さんをブラジルのバルジニアに案内します。1996年にここで UFO の墜落事件が起きました。この事件の特徴はいくつかあります。まず第一に目撃者が大変多いということ。二つ目にエイリアンが生け捕りにされたということ。そして三番目に生き残ったエイリアンがですね、その後、このバルジニアの街の中をですね、ローム、すなわちうろついてですね、一週間前後にわたって街中が大騒動になったっていうことなんですね。で、これが多分、まあ、その時に死んだエイリアンの映像ということになるのではないでしょうか。で、事件のあらましもう一度繰り返してみますと、1996年の1月20日にバルジニアで UFO が墜落したと。その様子は、まあ、多くの人に目撃されていると。で、計8体のエイリアンがいたと思われると。で、2体は死んで、1体は怪我をして、まあ、そして残った、エイリアンは無傷で、まあ、いたというわけですね。で、まあ、その時の様子を表したこのドキュメンタリー番組がこの番組ということになります。で、この、まあ、なんて言いますか、墜落現場行ったら消防隊員がですね、大変奇妙な生き物を見たと。まあ、そのように表現してますね。Strange creature ですね。そのように書いてあります。で、まあ、ここで子供、まあ、街の中でね、そのエイリアンが、生き残ったエイリアンがですね、まあ、ローンした、いわゆる、うろついたというわけですね。ですから、街中の人たちがそのエイリアンを見ているわけですね。で、この人たちも、エイリアンを見たということで、知の高さはこれくらいだったということを、今説明しているんじゃないかと思います。で、もう一つこの事件で奇妙なところはですね、そのエイリアンを運んだ兵士がいるんですね。この若い方なんですけども、その兵士がですね、その2、3日後に死んでしまったと。で、血液の中を調べてみたら、未知の毒物が見つかったと。そして、まあ、この亡くなった兵士はですね、即埋葬されてしまったんだと。それで、まあ、家族の人がですね、そんなはずはないだと、元気だったんだと、何も間違ったことはないはずだということを主張なさっておられるようですね。まあ、こうした一連の事件を指して、バルジニア UFO 墜落事件と言いますけども、まあ、UFO 研究家の方によればですね、この事件は
単なるその UFO 墜落事件ではなくて大変重大な意味を持つ事件であるというふうに主張なさっておられます。でここに出てきますね、これはまあ血液の鑑定書もこうして証拠として出されているわけですけども、その中には毒物と言葉も出てきます。でもう一つ奇妙な点はですね、その、まあ、この事件があって2、3日後にですね、 NASA から英語を話す弁護士と共にがやって職員がやってきてですね、弁護士は英語を話す弁護士だったというふうに、まあ、表現したんですけども、そしてその遺体とエイリアンを、まあ、この貨物機に乗せて去っていたと。その貨物機には一切の識別番号はなかったということなんですね。ですからどこ行ったかわからないというわけです。でこれが昨日作りました動画の中で、まあ、紹介したですね、このエイリアンがですね、いわゆる、まあ、ドゥルース基地で、隠し撮りされたエイリアンと大変よく似てると。ということで、まあ、ここでちょっと比較しています。まあ、これは昨日作った動画ですけども、ドゥルースの、まあ、グレイということになるんでしょうかね。で、これが、まあ、インチキか本物かということなんですけども、まあ、昨日作ってね、そしてこの動画作りまして、最後にアンケート用紙を入れておきました。そしたら、まあ、全体として見るとね、80から90% の人がほぼ本物であるというような判断を、してくださいました。まあ、いわゆる、まあ、エイリアンとの取り決めでね、隠し撮りというか写真を撮らないということを人間側が約束したんですけど、それを破ってですね、まあ、写真を撮ったものですから、それを知ったエイリアン側がですね、条約を、まあ、リバイズしたと、まあ、改正したというふうになりますけども、破棄したとも撮れるわけですね。そうした事件なんですけども、その、まあ、動画がですね、まあ、リークされているということなんですけどもね。で、今ご覧いただいているのがその動画ということになります。この中に出てくる、まあ、グレーのエイリアンと、それから、バルジニアに、で、捕獲されたエイリアンの、まあ、死体ですかね、死体と大変よく似てると。まあ、そういうふうに感じましたので、この後、まあ、比較していますけども、これが、まあ、ドゥルースって言うんですけどね、向こうの読み方、英語で式の読みはドゥルースですけどもね、基地にいた、で、隠し撮りされたエイリアンということになっています。で、まあ、少し怖い顔じゃないのかなと思いますが、ちょっと目の部分明るくしていましたけども、まあ一見ね、小さいですから、それから子供のようだから、どこかに可愛らしさがあるのかなと思って、一生懸命見るんですけども、そういった可愛らしさは全然ないですね、皆さん。どうですか。まあ続く動画の中で、このグレーがですね、大変まあ冷血って言いますか、人間に対してね、警告文、conduit is clawing っていうね、つながりは閉じられつつあるなんていうタイプのエイリアンですからね、もう少しこうなってますかね、私たち人間の立場から言うと暖かくてもいいんじゃないのかなと思うんですけどもね、そういったその、はい、遊び、心的な遊び、ゆとりというのは全然感じられませんね。で、今こう比較していますけども、左が1961年のドゥルースの隠し撮りされたエリア、右の方が1996年ね、バルジニアで、まあ、死体となって出てきたエイリアンですけども、違いがないという意味でね、まあ、この両者は私は同じじゃないかなと思います。ただ、鼻の太さがちょっと違うかなという感じはしますけどね、それを除けば、あと、まあ、違いはないという意味でね、違いを見つけることができないという意味で、同じではないのかなと思いますが、皆さんの判断はどうでしょうか。まあ、間にね、35年という年月がありますからね。まあ、要するに、こうしたグレータイプのエイリアンが、地上に現れている、地球上に現れているということですよね。で、似ている、これ似ているエイリアンがもう一人で、まあ、二人いるんですけど、一人は、これは私が、フェルムパンで発見した、エイリアンの顔なんですけどもね、やっぱりこれ似ているような感じがしますね。ただ頭小さいかなと思います。と同時に、これはハンプシャー、UK のハンプシャーで、クロップサークルとして書かれたエイリアンですけども、やはり似ているのかなと思いますね。このハンプシャーであられた、エイリアンはですね、横線だけで、いわゆるテレビの、操作線と同じような方式で書かれてるんですね。だから特殊な方法で書かれたエイリアンなんですよ。で、目の釣り上がり方も大変よく似てるし、ただ頭はちょっとね、右の方は小さいからどうかなっていう部分もありますけども、まあ、目の周りがね、黒いところなんかそっくりじゃないのかなと思いますね。何かこう黒い色を塗ってるのかなっていう感じもしないでもないですけども、で、目の感じも大変よく似てると。ですからまあ、これはグレーじゃない、グレーじゃない、と否定することの方が難しいんじゃないのかなと思う意味でね、グレーというふうに私は判断しています。まあ、この顔を見て優しさがある顔には見えませんね。大変厳しいと言いますか、頭の切れる
まあ、エイリアンっていう感じはしますけどもね。皆さんどうでしょうか。あまり優しさを感じませんね。という意味で、タイトルを冷血という言葉を使いましたけども、それほど間違ってないんじゃないと思います。続くビデオの中でそれを少しずつ証明していきたいと思います。それでは皆さん、Bye for now. But in 2001, suddenly the media paid some interest, because then something appeared that was almost impossible to overlook. Right behind me is Britain's largest radio telescope, the Chilbolton Observatory. And here it was that the greatest sensation in the crop circle history was to appear in the fields right in front of the telescope. On the morning of 14th of August 2001, a formation was discovered which was different from any other previously seen. From the ground it looked like a tangled mess, wisps of crop spread around in no system. However, in the evening with growing shadows, a picture appeared, unmistakably that of a face. That picture represented a whole new technique, a screen technique, the same that's used for printing a picture on paper. 3 days later, the face was joined by something that looked like a data strip. Rows of counters made out of standing and flattened crop. But soon, an astonishing similarity is discovered. In 1974, the astronomer Carl Sagan composed a message that NASA sent into space from the Arecibo telescope in Puerto Rico. Binary figures, which constituted a graphic code presenting key factors about humans and the planet we live on. 27 years later, an identical pattern appears in a crop field right in front of a similar radio telescope. However, on closer inspection, it seemed to show that the code contained some fundamental differences. Sagan's message explained our calculation system, the dominant chemical substances within the elements that create life on Earth, about our DNA code, humans' height and quantity, and that we live on the third planet in our solar system. And lastly, a sketch of our radio telescope. The message received described the same calculation system, but that silicon is most dominant in life forms in contrast to carbon. The drawing also clearly shows a humanoid figure with large head in relation to its body. It's also explained that they have an extra string in their DNA, are approximately 4 feet tall, inhabit the third, fourth, and fifth planets in their solar system, and have a population of around 21.3 billion. Underneath, the telescope has been replaced by something more complex. 1 year earlier, a strange crop circle had appeared in the same place. Is this the same illustration as in the sender's code? Is this the correspondent's radio telescope? If this is not an extremely clever and well-calculated joke conducted by humans, is it a serious response from an alien civilization? The Chilbolton crop formations really give new life to the speculations of who is behind this. Is it aliens? Where do they come from? And what is their purpose of this type of communication? The following year, very nearly on the same day, a new picture appears that gives new force to the alien theory. This time in Crabwood, near the town of Winchester in Hampshire. Once again we see a face, but this time there is an unmistakable resemblance to something extraterrestrial. The picture also contains a print, somewhat similar to that of a CD, with something that appears to be a coded message. This formation also has a new type of design. This time with horizontal line patterns of variable thickness, similar to that of a TV picture. The message on the disc is similar to a spiral band built up of many boxes. But data expert Paul Vige manages to decipher the message. And I had to enlarge the disc quite substantially on the computer and run some image analysis over it to make it clear so that I could see what was a standing tuft and what was flattened. And while I was doing this, I noticed that every so often there was almost a mistake in the diagram. It was like there was a tuft, where the little square tuft, it had done sort of half size. I thought, that's a bit odd, and it seemed fairly regular.
I was going round, and I sort of counted up, and it was sort of literally every sort of 8 bytes or whatever. And I thought, oh, 8 bytes, and you know, from computer side, is obviously some sort of binary code. So then I, you know, did the straightforward thing, and I just converted it into ASCII, which is the standard sort of computer language that you encode the alphabet in. And of course, I then started to get words forming out, and I thought, oh, you know, getting somewhere here. So I then did the whole thing for the whole lot, and got this message. The message is in English and reads as follows. Be aware with the bearers of the false presence and broken promises. Much pain, but is still time. Believe there is still good out there. We oppose, deceive. And the conduit is closing. まあ、エイリアンカナルですね。警告文というふうに捉えるのが良いのではないかと思います。偽の存在ということは、まあ、作られた、いわゆる虚構の存在だということに人間が気がつきなさいと。そういうことなんですね。痛みがあるだろうけども、まだ時間は残されているというふうに解釈できます。で、我々はまだそこに善があることを信じる、あるいはそこに善があることを信じろと解釈できます。まあ、こうした、なんて言いますか、抗議文と言いますか、警告文がクロップサークルを通して伝えられたということになるのではないでしょうか。確定的なことは言えませんけども、1961年に撮られた写真、フィルムってことになります。で、別の情報数字って言いますか、によればですね、トゥルース基地で撮られた写真、
フィルムであるということになっています。先ほどの写真といいますか動画よりはやや不鮮明かと思われます。まあこうした動画はですね、コピーまたコピーされているものと思われます。でこれがまあこの動画サイトのいわゆるオリジナルの動画ということになります。で微妙な目の上の筋肉の動きですね。で、まあ、これは1961年のに隠し撮られた、まあ、フィルムであるとするならば、当時ですね、8ミリカメラがやっとできたかできなかったか、あるいは日本で、発売になったかどうかというような時期ですからね、カメラがなかったわけではありませんけども、まあ、こうした映像が撮られたということですね。で、同時にこんな写真もリークされているわけですね。これがずいぶん長い間ですね、偽物か本物かということで、議論されてきましたけども、今見ていただいた動画に出てくる、まあ、グレー型エイリアン、まあ、らしきと言ったら正確なんでしょうか、比べてみますと大変よく似てると。ただ、顔の幅がね、違うと言いますか、写真を撮る角度が違ってるのかなというふうにも感じられますけども、要するに、両方とも偽物か、両方とも本物かという、まあ、ここまで来ますとね、二者択一の問題になるのではないかと思われます。で、皆さんの判断でですね、前々号でこの動画を紹介しましたけども、約 90% の方がですね、まあ、どちらともわからないか、本物であるというふうに、投票してくださいました。まあ、偽物であるという意見も、数パーセントですけども、ありました。で、皆さんの判断いかが、ということになるわけですけども、今ちょっと横縮めをしてみました、左の写真をですね。そうしますと全く同じようになるということです。で、もう一度検証してみますね。で、ドゥルース基地というのは、まあ一応、私に調べた範囲ではここにあると。一見すると炭鉱のように見えますけども、これがドゥルース基地であると。まあ、炭鉱にカムフラージュしているとも考えられるわけです。で、全体に7層になった基地であるということなんですね。まあ、こうしたドゥルースベースで調べますと、こうした写真が出てくるわけです。それで、その中に、まあ、こうした写真も混ざって出てくるわけですね。となりますと、この写真はやはり、まあ、この KGB からこの動画が出てるっていうふうに、まあ言われてますけども、それは確認のしようがありません。まあ要するに、この動画がですね、ドゥルースから出たのであれば、先ほどのカラーのですね、スティール写真もドゥルースから出たというふうに考えられるわけです。で、前々回も言いましたけど、この目の上の眉毛ね、それから瞬きの仕方、などが、まあ、例えば1961年のね、まだコンピューターの全くなかった時代ですよね。に、こうしたものが果たして制作可能であったかという、でも一つのポイントじゃないかと思います。で、首が細いですね。で、体も小柄で小さいと思われます。まばたきに注意していただきたいんですけども、はっきりしませんけども、まあ、両目ですね、別々に瞬きしているようにも見えます。あるいは同時かもしれません。で、まあ、同時に瞬きしたり、別々に瞬きしているという感じがしますね。まあ、人間でもそれできなくはありませんけども、このあたり、まあ、ほら、ね、交互にこうなってますが、瞬きしたという感じが今しました。そんな点も、この動画を見るときの一つのポイントではないかと思われます。で、目のあたりがよくわからないんですね。今一つと言いますか、まあ、暗い影に隠れてしまうという感じです。そして、額の筋肉が微妙に連動して動いているという感じがしますね。
で、これは全身像ということになるわけですけども、まあ、向かって左側の目だけが瞬きしましたね。で、これは目、眼球だと思われますけど、はっきりしません。少し動きがせわしないと言いますかね。落ち着かない感じがします。で、先ほど冒頭でお見せしましたのを4倍のスローで見ていただきます。まあ、日本語風に言えば4分の1スローということになるわけですけどもね。4倍スローで見ていただいています。この瞬きすると同時に、目がですね、全体に動いていると。で、これが1961年の、まあ、動画であるならば、当時はまだ CG 技術っていうのはここまでなかったって言いますか、コンピューターそのものがない時代でしたからね。で、冒頭にお見せしました動画をもう一度繰り返していますけども、翻訳は冒頭のところで紹介しました。要するに、まあ、人間側の方がですね、約束を破って、隠しカメラで、まあ、このような写真を撮ったと。それで、まあ、いわゆる、まあ、ここではですね、条約が改定されたということは、すなわち、まあ、会合はそれ以後なされたのかなされていないのかわかりませんけども、そうした会合そのものがですね、もうなされなくなったというふうにも解釈できるわけです。まあ、そしてこの隠し撮られたこの写真がですね、今こうして、まあ、これ本物かどうかということは別にしてですね、リークされているということらしいですね。まあ、少し私も画面見ながら話してますので、日本は少しおかしいかもしれませんけども、お許しください。果たしてこれは、グレーなのか、グレーでないのかってことなんですね。まあ、これ、こういう形で歩いているところを見ますと、やはりこれは人間が中に入っているとは思われませんが、いかがでしょうか。で、ここに書いてありますね。まあ、その事件ということは、結局は、人間側はですね、撮影を、まあ、隠し撮りしたと。それで、まあ、条約が改定されたと。そういうことなんですね。どのように改定されたってことは書いてありませんけどもね。で、今度は3倍スローで今のシーンを見ていただきます。いわゆる、まあ、着ぐるみなのか、ぬいぐるみなのか、ということになってくるのではないでしょうか。まあ、着ぐるみであるならば、大変体の細い子供が入っているということになりますかね。で、横顔と前顔と比べてみますと、まあ、横縮めはしてあるというふうには、ちょっと考えにくいですね。横縮めした場合には、まあ、横顔とね、前の顔と、細くなったり太くなったりするはずですからね。で、これがまあ、スチール写真を起こしてみたんですけども、こうした、姿であるということですね。まあ、すなわち、この写真も含めて、すべてインチキであるのか、すべて本物であるかという、まあ、ある意味で追い詰められた択一の問題になるのではないでしょうか。で、皆さんのアンケート調査といいますか、投票を用意しておきましたので、ご意見をお聞かせください。一度ポーズしてね、そして、アンケートを、アイマークをクリックしてくださるといいかと思います。Bye for now.